いつもオペラやアウトラインをご覧いただき誠にありがとうございます。今回は2014年モデルポルシェ991カレラスポーツクロノパッケージをご紹介させていただきます。まずお車の状態からですが、走行距離は5000キロ、非常に低走行なお車です。フロントのバンパーに若干の飛び石と若干の下すりが見受けられます。それ以外特に目立った傷はございません。非常に状態良好なお車となっております。こちらのお車、外装色はホワイト、インテリアはベージュレザーの人気の組み合わせのお車となっております。こちらの991カレラですが、右ハンドルのお車となりますので、どなたでも安心してお乗りいただけるお車となっております。またスポーツクロノパッケージ等メーカーオプションも充実しておりますので、快適なドライブをお楽しみいただけるお車となっております。アルミホイールに関しましては、純正19インチのアルミホイールが装備されており、マットブラックペイントが施されておりますので、足元までバッチリと決まったお車となっております。マフラーに関しましては、可変バルブ切り替え付きのパワークラフトのマフラーが装備されておりますので、サウンドの方もお楽しみいただけるお車となっております。エンジンスペックに関しましては 3.4 リッター水平対向6気筒エンジン、馬力は350馬力を誇りますので、ポルシェらしいパワフルなドライビングをお楽しみいただける1台となっております。では続きまして、インテリアの方をご紹介させていただきます。インテリアの方はベージュレザーが採用されております。汚れの目立ちやすいシートではありますが、特に目立った汚れ傷等はなく、非常に綺麗な状態を保っております。エンジンの方ですね、かけていきます。はい、ステアリングに関しましてはスポーツステアリングが採用されております。大きなパドルシフトが装備されておりますので、俊敏なシフトチェンジをお楽しみいただけるお車となっております。スポーツクロノパッケージが搭載されておりますので、センターの部分ですね、クロックが埋め込まれております。ナビゲーションに関しましては、クラリオンの SD のナビゲーションが装備されております。テレビもご視聴いただけるナビゲーションですので、ご遠方へのドライブを楽しんでいただけるかと思います。またフロント両席シートヒーターオプションで完備されておりますので、冬場でも暖かいドライブをお楽しみいただけます。シフトに関しましては7速の PDK シフトが採用されております。デュアルクラッチのお車となりますので、よりスムーズな加速をお楽しみいただけるお車です。こちらですね、スポーツプラスモードしっかりと装備されておりますし、 PASM も標準で装備されておりますので、サスペンションのマネジメントも可能なお車となっております。またマフラーの方ですね、リモコンで切り替えの方が可能になっております。押していただきますと、サウンドの方もお楽しみいただけるお車となっております。また気になる車内の匂いですが、特におタバコの匂いといたしませんので、ご安心いただければと思います。では今回は2014年モデルポルシェ991カレラご紹介させていただきました。走行距離5000キロと非常に低走行なお車ですし、内外装の方もコンディションは良好なお車となっております。スポーツクロノパッケージ、スポーツステアリング、パワークラフトマフラー等装備が非常に充実しております。ここまで仕上がっている991カレラはなかなか市場に出回るお車ではございません。お探しの方はぜひともお早めにご検討いただければと思います。よろしくお願いいたします。